どうも皆さんこんばんは、ショコと申します。今回もデッドバイデイライトやっていきます。よろしくお願いします。そして今回のパーク構成は、上からセルフケア、あ、すいません嘘です、全力疾走、不滅、執念、ボロータイムとなっております。ちょっとね、鬼に這いずり放置されない限りパークが2種類ぐらい腐っちゃうんだけど、まあ気楽にやっていきたいと思います。相手はナースだね。で、しっかりと破滅。そしてタナトフォビア、これは、お、こんにちは、こっち見ろ、見ないか、やばい、あれマジか、うまいな今、完全にこっち見てブリンクしたと思ったんだけどな。こっちから来たっていうことは、こっちら辺に破滅通ってもあんのか。正直破滅は早めに壊したいんだけど、正直あんまちょっと探して見つからなかったらすぐ捜索やめていい。見られたか今、そんなことない。完全に僕に対してのこれバベチリで飛んできてるね。救助しますと思ったけど見られた。まずい、他の味方に任せよう。オッケー、よっしゃ、じゃあちょっと引っ張るか、できるだけ。さすがに戻るか、いや戻らない。オッケー、いいね。あー届くか、冷静沈着、大胆不敵な感じでがっつり離そう、距離を。近くにいるとナースはあかんからな。このあっと、破滅発見。アップデートで完全にもう、あ、あれ見失ってる。オッケーオッケー、破滅見つけたんで壊しに行きたいんですけど、ちょっとまだナースがゆっくりとじわじわこっちに近寄ってきてるので、なるべく距離を取りたいところではありますけど。ん、こっち側にいる、 あそこにいるのか。じゃあ破滅破壊しに行こう。ごめんなさい皆さん、セルフケア持ってないんです。あ、で今回その味方にヒールしてもらうってことで、壊れた鍵に味方の位置が見えるアドオンをつけて持ってきました。なのでちょっとこれ壊したら味方探すか。いや、やっぱり来てる、まずい、怒られちゃうこれ、怒られる怒られる怒られる、これやばいやばいやばい、巻きたいな、足跡消そう。正直アイビルがないと負ける気がしないけど、見失ったか。オッケー、頼む、ありがとう。あ、でちょっと1個話そうと思ったことがあって、ん、大丈夫だよな。ランク制度がなんか変わるみたいで、今のランク制度が、7000ポイントで米粒が維持されて、1万ポイントで米粒が1つもらえて、全カテゴリーで5000ポイント以上稼いだ場合、米粒が2つもらえるという感じのランク制度なんですけど、新しいランク制度が導入された場合、試合中の行動によって米粒がもらえたりもらえなかったりするそうです。例えば、発電機をたくさん修理したら、なんかいいエンブレムがもらえたり、で逆に発電機あんま触ってなかったらいいエンブレムもらえなくて米粒がもらえなかったりするみたいです。まあ、詳しいことはまだ分かんないんですけど、実装してみなきゃ。まあ、今よりもランクが上がりにくくなるんであればすごいいいのかなと。正直ね、今上がりやすいんだよね、すごく。普通に試合やってるだけで7000ポイント1万ポイントはいっちゃうんで、基本的にランクが下がることがないというわけで、多分バベチリには映ってないよな。救助行こう。ちょっと今回はパークが腐りそうだな。はい、第2ラウンドレッツゴー、逃げろ逃げろ、帰ってきてないね。でこのナース天秤もついてないから、何がついてるんだ。バベチリと破滅とタナトフォビア分かるんだけど、ラスト1つが分からない。
ちょっとノーワンが怖いかなってぐらい。いいね、発電機早いな。しかしこのナースって遅延系のパーク2つついてるからね。それでこの速さって結構異常だよな。あ、こんにちは。挨拶を欠かさないサバイバー。こっち来るんじゃない、これ大丈夫。ラスト1個だから来るぞ。東大元暮らしってやつですね、これね。うまいうまい。餅つきで直しよう。見つかってるね。ただ小回りの利く場所でいやらしい感じで逃げてるな。ああ見えてた今。マジ危ない危ない。あ、引っかかった。なんだ、あ、引っかかった。あ、もう怖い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 。後ろ見すぎてっていうパターンね。これやっぱそう追ってくるよな。いや、でも OKOKOK。 この間に結構発電機回ってんじゃないかな。精神を更新しまして、いるね。こっち来るな、これ。あー、ナイスー、ナイスー、逃げろー好きね、あんたも。2振りだからなんとかなってるけど、これ3振りだったら死んでるな。塔の昔にできるだけ離そうか、ゲートから。ちょっとまずい、さすがにそろそろ寿命来そうだな。大丈夫かな。オッケー、このままゲートまで頑張っていくか。危ない危ない怖いな。やばい、ここまずい。よし、さあ逃げろ。見失ってる。ナイスナイス自分オッケー、これであとはゲートを目指すだけなんだけど、ゲートがどっちも向こう側なんだよね。遠いな。あれ、マジ。ちょっと予想外の出来事が。これはまずいぞ。ゲートまでは来れたんだけど。あ、ナイス、ディサイシブストライク強いな。でもこれやられそう。大丈夫か、大丈夫そうか。大丈夫だな。よし、出よう。 OK、 やっぱりちょっと使えなかったな、不滅と執念は。鬼がね、這いずり放置してくれる鬼じゃないといけないんだけど、まあ、今の状況で仮にやられてたとしても釣られてたと思うから、うん、なかなか使うタイミングが難しいな。はい、まあ、こんな感じで。破滅、あ、ナースコールか、あと一つ。セルフケアがなかったんで、まあ、よかったかなと思います。はい。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。ちょ、次はね、これぜひ活かしたいところですね。執念と不滅に関しては。はい。てなわけで、また次回の動画でお会いいたしましょう。それでは皆さん、さようなら。バイバイ。